皆さんよろしくお願いします。哲学とです。以前ハイデガーの存在と時間は、第1章の第2節まで書かれているというようなお話をしたと思うんですけども、第1章で、存在現存在の、存在性の話をして、で現存在の時間性っていうのは第2章の内容なんですけども、現存在の意味っていうのは時間性であると。で、死という可能性を目指して本来の自分にたどり着くこと、これを到来と呼んで、そのように自分の死っていうものを、自分固有の死っていうのを自覚すると、今まで自分が過ごしてきた自分固有の過去が機材として取り戻されてくるっていうことをハイデガーは言ってます。で、そこからさらに未来過去といって現在に戻ろうとすると、現世化の中で、瞬間瞬間に今の自分を見ていく瞬死の中で、自分が今何をすべきかってことが明らかになってくるというふうにハイデガーは考えます。で、この到来、機材、現状化っていうのは、順番に起こるのではなくて同時にやってくると、これが時が熟するという意味で、自熟という言葉でハイデガーが考えていたことですね。で、現存在っていうのは世界内存在であると同時に、こういった自熟していくような過程を持った時間内存在でもあるっていうところに、ハイデガーの、存在と時間の、ユニークなところがあると思います。どうもありがとうございました。